キユチャンネル。シャープ6、チェーンソーを買った。ケブテック DLA0017。全然片付かない。50年の配送小もみ。懐かしいスキンガード。日立のテレビ。探索結果は行事の字、曜日の曜。日立のテレビ。東芝のテレビ。昔のパチンコ。このポリタンク埋まってるから掘り起こす。15センチくらい埋まってた。
ケブテック DLA0017 ものすごく軽いんだけど。付属のチェーンが破れて出てた。この電池もアマゾンで買ったんだけど、1回で充電できなくなった。ここがオイルの給油口。電源ボタンを押して。おお。おお。コスパ最高だ。チェーンが大変だ。ここを緩めて。
自動でバネの力で調整される。最高だ。今日は焼き芋してみた。美味しかった。